皆さんこんにちは。昨日は大洗からここ苫小牧までフェリーで一泊しまして、今日は胡蝶浜温泉というところまで来ます。それでは行くとしましょう。冬の北海道、空気が冷たいんですが、思ったほど雪積もってませんね。それではまずバスに乗って苫小牧駅まで行きます。さすがに下凍ってるんで滑ります。苫小牧駅前に到着しました。ここから電車に乗り換えるんですが、その前にやることがあります。あれ買わないと。今日行く胡蝶浜温泉周りには売ってないんで、どうしてもこの辺りで買っておく必要があります。とはいえそれほどこの辺りにも売ってないんですね。いやー、北海道はなかなか夜のお楽しみを見つけるのが難しいのかもしれません。しかし何としてでも買いますよ。このメガドンキーの中に何やら売ってそうなんで行ってみましょう。あ、すいません、スペシャルいちご大福と、あといちご大福串ミルクあん入りで、はい。スペシャルないちご大福ゲットしました。今からもうウキウキワクワク、すぐにでも食べちゃいたい気分です。よしよしよし。それではここ苫小牧駅から電車に乗ります。15時14分発札幌行き車内間にて鹿と衝突し停止しております。発車までしばらくお待ちください。約11分ほど遅れての発車となります。本日列車の発車遅れましたことをお詫びいたします。まもなく発車します。胡蝶浜到着しました。それでは本日の宿に向かうとしましょう。胡蝶浜駅、なんとも寂しげな雰囲気が漂うところに良さを感じてしまいます。ここには1年半前の夏に来たことがあるんですが、
今回は景色が違います。今年は暖冬ということで雪が少ない印象ですね。現在気温は1度、凍てつく寒さというよりは我慢できる程度の寒さといったところです。ここ古城浜温泉はかつては白老臨海温泉と呼ばれており、今から65年前の昭和37年、温泉ブームの流れに乗って地下670メートルまでボーリングを実施、3年後に湯が使えるようになると国道沿いに宿が立ち並ぶようになりました。本州と比べると歴史は浅いんですが湯量は豊富です。泉質は塩化物泉、塩分が強い温泉ですね。久しぶりの温泉、早く入りたいです。着きました。ここが今日の宿。開業は昭和45年ということで私より先輩であります。外観はレンガ調、その奥には太平洋が望めるというとても素敵な宿。それではチェックインします。すいません、今日予約してるものなんですけども。はい、どうぞ。あ、初めてです。うちブルガスターです。はい、買いかけたら入ってください。あ、わかりました。はい、ルセンブロホテルなんです。あ、はい、着きました。中はものすごく綺麗ですね。で、ここが私の部屋、海流フクロウも出迎えてくれてます。ここが今日寝床となる部屋です。すでにこの部屋ポカポカで、このお気遣いがありがたいです。下を見ると布団がすでに敷かれてあって、こちらには浴衣あります。渋い色合い、久々に着るから楽しみですね。座卓があっていい色合いの座布団、鍵にはちゃんと海流という文字も。お茶セット、おー、あちらにはポットがある。今沸いてますね。これで今夜ちゃんと一杯やれる。おー、漫画があって、その上にはちょっと大型のテレビ。そしてこの部屋、一見シンプルなんですが、外を見ると太平洋が広がっているという最高のロケーション。そんな素敵な部屋なんです。それでは早速最初のお楽しみの温泉に行ってきます。それではいさ。おー、この絶景を見ながら湯に浸かれるという、まるで夢が叶ったかのような露天風呂、最高ですね。
ふいやー、最高の湯です。少しぬるいんですが、だからといって温まらないわけではありません。このように冬の北海道の外にいてもまだ体はポカポカです。さらにここ内湯もあるんで、次はそちらに行ってみましょう。それでは、おお、一般的な浴槽といった感じ。しかしぬるぬるの pH8.5 の湯は約束されてますよ。それでは今からお楽しみの夜ご飯ですよ。お腹減った。あ、失礼します。お願いします。ごゆっくりどうぞ。あ、すいません。いただきます。本来カニが出るようなんですが、少し甲殻類アレルギーが怖かったんで変更していただきました。それでもすごく美味しそうですよ。日差しに恵まれ、風も全般に弱く、外出にも良い日和となりそうです。最高気温は平年より2度ほど高い見込みです。それではいただきます。それではまずタコしゃぶからいきましょう。少しくぐらせてポン酢につけてと。いきなりやってくれたな。北海道全開、めちゃくちゃ美味しいです。口の中でタコが踊って溶けていく様が最高。これホッケのちゃんちゃん焼き、混ぜながら焼くということで、ひっくり返しましょう。野菜たちももう音だけで美味しさが伝わってきます。耳が喜んでるな。さてお次は天ぷらでしょう。
どんな味を見せてくれるんだ。もう北海道万歳と叫びたくなりますね。酒の天ぷら、こうきますか。これだから北海道は油断できませんね。次は何を見せてくれるんだ。これまた何が入っているのかわかりませんね。この酸っぱさは梅が入ってます。鶏肉、梅、しその葉と、なんということでしょう。またもや新たなる出会いを果たしてしまった。梅が効いてて美味しいんですよ。ではそろそろ刺身いっちゃおうかな。あ、醤油を忘れてました。いけないいけない、早まるな。落ち着け、時間は十分あるんだ。さらにわさびを乗っけてと。ああ、わさび少しつけすぎた。でも刺身は最高に美味しい。刺身を連続で食べると口の中がもう水族館状態。さらにホッケのちゃんちゃん焼きも口の中に入れますよ。口の中が大盛り上がり、今晩の食事も最高です。味噌味がいい働きをしていますね。そういえば、こんなところに味噌汁が。相変わらず落ち着きますね。料理はまだまだ続きます。お次はこれ、煮魚です。
味が奥まで染みてます。これは見たところご飯の上に乗っけると親子丼になるやつかな。やっぱりそうだ。しかしすまない、今日はご飯の上に乗っけてあげられなくて、決めているものがあるんです。許してくれ。ご飯の上に乗っけれないのが惜しいぐらい美味しい。残った食材はこんな感じか。北海道といえばこれですよ。海鮮丼です。この葉っぱも重要です。お出迎えの準備をしないと。これで脇は固まったな。そしてついに、ついに王者登場。この上に乗せます。おなんとも贅沢な一品。ちょっと醤油もかけます。完成、スペシャル海鮮丼。最後にふさわしい。ダイヤの源泉のごとく輝くイクラ。おお。口の中でプチプチと弾ける食感が最高。もちろん他の刺身たちも絶品。わさびも混ぜましょう。いけないいけない、忘れるところでした。最後はデザートです。こんな立派なケーキもつくんですね。こいつはコーヒーが欲しくなります。甘さ控えめで上品な味。ごちそうさまでした。あ、ごちそうさまでした、はいはい、ご飯すごい美味しかったです。ごちそうさまです。
に美味しい夜ご飯でした。そしてすごいボリュームでしたね。ということで今から食後のお楽しみと行くとしますか。で、この宿ね、コーヒーを無料でいただきます。ここですね。コーヒーのお供がこれ、スペシャルいちご大福といちご大福串ミルク味です。まずはボリューミーなスペシャルいちご大福から。どれどれ、おー、ずっしりきますね。スペシャルという名前だけあって、てっぺんにはいちごが鎮座、奥にあんこも見えます。それでは、いや、これは近くで見れば見るほど大きい。いちごが甘くて美味しい。いちごのうまさが全面に出てます。あんこはあくまで引き立て役に徹しているか。あんこの奥ゆかさがいい。しかし、あんこの仕事は私がしっかり見てますよ。これはコーヒーが絶対に合うという話ではなく、早くコーヒーが飲みたいというレベル。体がコーヒーを求めている。満たされていく。コーヒーで満たされていく。この瞬間が最高です。それではもう一つ、いちごを中に入れるでもなく大胆に串で刺してしまった一品。せっかくなんでいちごと一緒に行きたいですね。なるほどなるほど、いちごと大福いっぺんに来るんじゃなくて、口の中で徐々に混ざる楽しみがある。これもなかなかやりますね。こんなものに出会えるから旅はやめられない。美味しいものをたくさん食べて本当にお腹がいっぱいになったところで、本日最後の癒しの場に行ってきます。美味しい温泉に入って美味しいご飯を食べる、改めて日本の素晴らしさを実感、そんな幸せが最高なここ北海道。ということで本日はこれにておやすみなさい。
海を見ながら波の音に癒される、そんな素敵な露天風呂があるここ民宿500マイルよりおはようございます。それでは早速その最高な露天風呂に行ってきます。それでは今から朝ごはんです。隣です。ありがとうございます。おお、これまた美味しそう。それではいただきます。まずはポテトサラダから。優しい味わい、朝一番で体に入れるにはちょうどいい。そしてお次は味噌汁。味噌のうまみが体に染み渡っていくのがわかる。これはシソの葉でしょうか。パリパリしてる。中にはピリ辛の味噌味がするものが入っています。これはご飯に合うやつですよ。こいつが完成したみたいです。この中には何が。おお、これは椎茸ですね。大きいです。
これは長芋の千切りでしょうか。醤油とわさびもあります。お茶の登場、焼き魚ですよ。朝ごはんでこれに出会う瞬間が一番最高。サバの油と旨味がいい。終盤戦、北海道といえばたらこですよ。ちょっと混ぜちゃいましょう。おお、シンプルながら最高の食べ物に早変わり。ごちそうさまでした。あ、朝ごはんごちそうさまでした。はい、すごい美味しかったです。美味しかったです。はい、ご飯大丈夫でした。あ、大丈夫でした。わかりました。昨日の夜ご飯もすごい美味しかったですよ。そうですか。はい、ありがとうございます。温泉ですか。はい、そうです。あげたいんですか。あ、そうですね、うん、あと温泉すごいですね、露天風呂。そうなんですよ、自慢なんですよ。自慢なんですね。もう何回も入りましたけど。まだ入ってください。あ、まだ今から入ります。どんどん。ありがとうございます。なんか朝日とか見えるんですね。もうなんかこんな感じで見えましたでしょ。あ、写真にあるように。そうそう、今日もなんかちょっと雲ありましたけど見えまして。これは綺麗に見えるんですよ。あ、すごいですね。そうなんですよ。あ、なるほど。こうやってね、あ、すごい綺麗です ね。あ、またいいところにね。ちょうどいいタイミングで撮れるみたいな。いやー、ここすごいですね。あ、いいんですか。どうぞどうぞ。すごい。じゃあちょっとこれいただきます。綺麗ですね。あ、いろいろありますね。そうなんですよ。あ、本当だ。あ、これもすごい綺麗だ。あ、本当だ。もうこういった宿とかがすごい好きなんで、撮って歩いてるんですか。そうですね、いろんなところ撮って歩いたりして。お金もかかるね。はい、いやでもあのこういう貴重な体験なんで、あのすごいですね。あのおかみさんと話したりとかもすごい好きなんで、はい、本当に。いろんなおかみさんいたでしょ。いましたね、いろんなおかみさん。宿の歴史とかそういったものをちょっといろいろ話したりするの好きなんで。ここのおかみさん去年亡くなったからね。あ、そうなんですか。そうなんですよ、8月に。先代のおかみさんがいたんですね、ここに。このおかみさんファンが多くてみんな泣いてね、お客さん。ああ、そうですか。いや、残念ですね、それちょっと。有名おかみだったんです。だったんですか。そうなんです、本当に。何歳であのお亡くなりになられたんですか。5です、75です。あ、75ですか。あ、そうですか。あと10年早かったんだよね。そうですね、残念ですね。ここの宿ってなんか、昭和45年ぐらいからやってるんでしたっけ。私まだその時生まれてないからわかんないだけど。あ、そうなんですね。お父さん45年に始めたの。
ドライブインから。あ、そうですね、ドライブイン500マイルという名前で。あ、なるほど。すごい温泉いいから。あの牧場の水を汲むために。あ、掘ったらお湯が。あ、そうなんですね。あ、牧場の井戸を掘ってたら出てきたんですか。あ、面白いですね。あ、そうですか。歴史ありますね。はい、楽しいですね。そういうなんか逸話が楽しいですね。乗っけてください。ありがとうございます。素敵なところで、ぜひありがとうございます。じゃあ、また温泉入らせていただきます。はい、帰るまでまだゆっくりしてください。すみません。何回でも入ってください。10時までですもんね。はい、そうです。すみません、ありがとうございます。じゃあ、お帰らせていただきます。美味しい朝ごはんでした。おかみさんとご主人も気さくで優しくて、写真いただきました。こんな朝日も撮れてしまうのが、この宿の魅力なんです。それではまだ時間もあることだし、もう一度露天風呂に入るとしますか。それでは時間なんでチェックアウトします。青い海に波の音が心地いい、とてもゆっくりできる素敵なところでした。では行きましょう。ありがとうございます。チェックアウトお願いします。はい。出し込むのがいりますか？あ、いいんですか？うん、あ、ありがとうございます。宇田浜さんの。ありがとうございます。雨食べながら。あ、雨も。あ、結構味噌汁とか作ったりするんで。あ、じゃあ出汁出汁。出汁これで取らせていきます。目の前で取れたやつが柔らかくて美味しいです。あ、本当ですか？あ、楽しみです。もうちょっと嫁さんがブラジル人なんで、なんかで、味噌汁とか好きなんで、はい、これ飲ませてあげます。これ仕事ですか？いや、仕事じゃなくて、本職があってまた。あ、そうみんなそれ本職にしてる人多いからね。多いですね、今。そうなんです。やっぱり北海道のなんか料理はやっぱり違いますね、なんか。そうですね。はい、全然美味しいですね。バイキングじゃないし、部屋食だし。そうなんですよ、部屋食ありがたいですね。バイキングとまた違うからね。いや、違いますね。何してるからもね。そうですね。逆に新鮮味があるってお客さん言うの。そうなんです。あ、いやもう部屋食って今だいぶ少なくなっちゃってきてますし、そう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 、他の目もないし、そうなんですよ、気軽ですよね、はい、で温泉入って部屋食で、でも最高でしたね。本当にありがとうございます、はい、ありがとうございます。またいつか来ます。はい、はい、ありがとうございます。レンタカー、いや、私歩きですね。あ、歩いてきたの。駅で小田浜？はい、そうです。でも本数が少ないから一回見逃すと大変ですね。ちょっとまだこの先はどうするか決めてないんですけど、早く時間にした方がいいよ、ちゃんと。そうですね、本数ないですもんね。あ、そうですね、ちょっと調べてみます。寒いから。そうですか、もう本当にありがとうございました。すごい楽しかったです。気をつけてね、怖ないように。はい、あ、わかりました。ありがとうございます。本当に失礼します。ありがとうございます。ありがとうございます。
いやー最高だった。元気で優しいおかみさんとご主人に癒される、そんな素敵なところでした。では行きましょう。